き氷のシロップはどれも同じ味って知っていました？今回はこちらをご紹介します。シロップの種類もいろいろとありますよね。いちご、メロン、ブルーハワイ、レモンなど、実は元々のシロップは全部同じ味だというのです。一体どういうことなのでしょう。基本の味は同じなんですけど、これに香料と色を加えると違う味に感じるんです。かき氷のシロップの材料は基本的に加糖ぶどう糖液糖です。これは甘い液体でほとんど全てのシロップに共通して使われています。この共通の甘い液体にイチゴに近い香料とイチゴに近い色を加えるとイチゴシロップになります。またメロンに近い香料とメロンに近い色を加えるとメロンシロップになるというのです。つまりこのシロップに使われているベースの味は同じなんですけど、違いは色と香りだけです。これだけでイチゴ味やメロン味のシロップになるというのです。味の違いを感じるのは色と香りの影響によることが大きいのです。今回も動画をご視聴いただきありがとうございました。高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。